ショーウィンドウのテレビでスリラーのミュージックビデオが流れてて、僕小学校2年やったんでめっちゃ怖いゾンビの顔をマイケル・ジャクソン。まあそんなん言うたら俺は大丈夫それは多分これは使われへんのちゃうかな。解散する、みんなが就職するとか。結局そうですよね。一人が海外に留学するみたいなことがあったりとか、ガッチね。ガチで、こっからほんまに仕事するのかダンスやんのかみたいな、でもダンスで生きていくみたいな道もまだ確立されてなかった時代なんで、やっぱりこう人生の岐路に立った時に、このままダンスやり続けていいんか、ちゃんと真面目に働くんかとか。エンジェルスブレイカーズももっと前の話だけど同じようなことになって、みんながそうなっていったから。そうですよね。でももうブレイクダンスブームがバーって陰っていって、もうどんどんもう周りが辞めていって、エンジェルダストも結構メンバーが辞めて。手探りの中でもダンスだけをやっていきたいと思う人間と、やったらダンスは自分の趣味で、楽しくやっていきたいっていう、その別になんか一生懸命コンテスト目指したりとかそんなんじゃなくてみたいな、そういうところに分かれたみたいな感じですかね。その時にはもう結構ダンスだけど食えてた。食えてないです、食えてないです、全然。でもこれで絶対いけるっていう自信があったってこと。自信というか、思い込みですよね。ただただやっぱ踊りたいもそうですし、その時はやっぱディライトにやっぱすごい思い入れがね、あったんでずっと。だから意地でも優勝したいまでありましたし、優勝するまでやめられへんって本当に思ってましたから。ボリューム4ではエレクトリックトラブルとして優勝するわけやん。このエレクトリックトラブル結成の経緯っていうのは、エレクトリックトラブルはある日のクローズアップっていうイベントがあったんですよね。スタイルジャンクションはもちろん選ばれたチームじゃないですか。イグジストも出てたんですけども、クローズアップはその若手のためのイベントみたいな感じで、なんか誰でも出れるよっていう出れるよっていうイベントやってたんで、その時イグジストは僕と龍一とボン君、この3人が残ってイグジストとしてやってたんですよね。でこの中の龍一ちゃんがその当時やったそのヒップホップのアフロブルーというチームのみんなと一緒にクローズアップ出たいって、あ、そうなんやみたいな、じゃあ俺もなんかユニットで出ようかなとかって言って声かけたのがエレクトリックトラブル。あ、そういうことなんや。技術を持った人間を集めて、なんか今まで見たことない作品を作りたいみたいなのがあったんで、イグジストのメンバーではなかなかできなかったようなことをこんなことやってみたいみたいなことをやれるメンバーに僕は一人ずつ声かけて、横井ボンがイグジストから来て、旧マサルやね、マッサン、関翔平、安らぎから翔ちゃん、僕だけが全員とつながってたんですよ。ミーティングしてどうみたいな、やらへんっつって、全然面白そうやろうみたいな感じで、クローズアップにユニットとして出たのがきっかけで、それでやって手応えを感じて、これでジャパン行こうってなった。それでさっき言ったその年末にまた雑誌があるから、雑誌でもう一回みんなでやろうみたいな感じでやってみて、マリオネタな、そう、ここでマリオここでマリオ、あれ素晴らしかったもんね。いや、ありがとうございます。マリオの音で横井のストップ、あれがもうあの年で一番俺の中では良かったね。マリオ雑誌なんですけど、雑誌全然覚えてへんでこれ。マリオ雑誌やで、その次に出た時やで。全然あかんな、使われへんやん。いや、今の丸々使ってな。そうベストオブベストという新たなコンテスト、ジャンルごとの優勝を決めて、その中で一番良かったのがベストオブベストやっていう。もうこんな素晴らしい大会ないやろと。いやー、俺もダンスディライトの次の大会としてこう打ち出したわけよ。違うジャンルで一様に比べられるんだ嫌っていうみんなのね、そうですね、思いもあったし、俺もそう思ってて、でも結果的にはやっぱりダンスディライトのが良かった。ベストオブベストね、3回で終わったからね。あのコンテスト今もう一回やったらいいんじゃないですかね。やりたいな、今やったら成立する。あれだってハウスが2チームとか、そうですね、すごいヒップホップは何十チームやけどみたいな、このジャンルでこれがねちょっとすごかったから、それが一番のあれで、確かにこれで優勝するは文句ないやろと思って、でそのベストオブベストが春なんですよ。で夏にはジャパンがあると、2つを両方優勝を目指してエレクトリックトラブルをチームにせえへんかっていう話をみんなにしたんです。なるほどなるほど。今はユニットでやってるけども、これをチームとして
まあ、みんなそれぞれのチームがあったんで、その活動を一旦置いてまでねやらないといけなくなると。でも俺はこの2つを優勝するのを目指したいし、それができるのはこのエレクトリックトラブルしか俺はないと思ってるから、だからみんなやらへんかって口説き落とした。安らぎから翔ちゃんは来て、まあドミがおそらくここでも喋っていた、まあ自分は捨てられたみたいなね話につながっていく。さらにも翔ちゃんがいきなりエレクトリックに行ったんですよ。ああ、リーダーやのにボンってエレクトリック行って、俺エレクトリック入るわって言って、でどうすんの俺らってなって、須藤と喋って、やめようかって言ってやめて、で戦うしかないじゃないですか、エレクトリックと。はい、で、潰すっていうのを決めて、ジャパンを勝つためのチームっていうので、デフっていうのを作りましたね。なるほど。でジャパンも優勝するわ。はい、ついにやん、イグジストでは実現できへんかった。でもなんかボリューム4の時はやったというよりも、あの時初めての東京大会やったんですよ。そうやな、チッタやったもんな。チッタで、でそれで大阪勢全員バスでそうやな、みんなで行ってたじゃないですか。だから要するにもう関西勢の東京のあいつらに負けるなみたいな勢いが、なるほどな、みんなうわーみたいな感じで。ボリューム1がリモコンズ東京勢、ボリューム2がバオバブ東京勢、ボリューム3がコインロッカーズ東京勢で、大阪全然勝たれへんやん。そう、要は東京で3回続いて東京に持ってかれたぐらいの感じですよ、開催地を。事実上そう、事実上そうじゃないですか。でもそうやね、それを関西に取り戻せっていう、もうみんなのその勢いでガーン乗り込んで、だから優勝した時はその喜びでしたよね。自分らが優勝した喜びもあるけども、なんかこのみんなで勝ち取ったみたいな、お前らにはまだまだやぞみたいなお前らがもう優勝って決まった瞬間、もう全員喜んでたもんな。なだれでブワーってもうなだれ込んで、わっしゃーって動画にしてたから。だからやっぱりあれはちょっともう忘れられないですよね。なるほどな。次の年、ボリューム5、そうやな、ボリューム5も出てんな。出てないんです出たけどな。出たけど出てないっていうことです。あれチャンピオンシードで出てんな。チャンピオンシードです。大鳥、ジャパン史上一番盛り上がらない大鳥。そうや朝来てまだフリー全部できてないって言ってたもんな。朝どころか、僕らの出番の1時間前までできてなかったですから、まだ。だってもう顔面蒼白でエントリー受付来て、まだできてないんですよって。何の話？やばないんですか？衣装もなくて、お店開くまで待って、衣装買いに行って、でそれを持ってエントリー受付して、でそのまま公園行って30分前まで振り付け作ってそんな一応できたん？一応なんか一応できたけども、でもみんな覚えれるわけないじゃないですか。そりゃそうやわな。こんなチャンピオンいます？なんでそうだったん？ギリギリまで出る出ないで揉めたんですよ。まあなんかそれはなんとなく覚えてる、はい、出なくていいっすかってなんか聞かれたことも覚えてる。どうしてもその2年連続チャンピオンを目指したいっていう、まあ思いだけがまあ先走ったんでしょうね、結局もう時間もないのに、ダンス人生の中であの時だけやと思いますわ。バンって終わった瞬間に、お客さんの顔一つも見れないまま帰って、すごい思いでした。それを経てどうやったんですか？記憶がないですよその後の記憶マジないです。マジでその後どうやってその審査発表を待ってどうやって帰ってとか何にも覚えてない。ボリューム6は出てないよな。6で出ないですね、僕がいない時ですね。デビューを控えそうですね、でニューヨークにね、はい、こう修行に行って、でエレクトリックトラブルが横抜きでやっててね。はい、その当時はだからもうボン君と翔ちゃん2人でずっとやってましたね。はい、どこいはねめちゃくちゃ歌うまいんですよ。なことないですよ。音かけようかあれ。いつまでファイト広げたい疑いに慣れた僕はホワイト決してご覧ないエレクトリックトラブルやっぱりボリューム4優勝して、うわー
ーッと名前が上がって、でもまあ5はそんなことがあって、でメンバーどんどん変わって、抜けていって、で僕もいなくなってって言って、やっぱりその当時もやっぱりダンスシーンの入れ替わりなんて激しかったんで、だから僕がいなかった間にエレクトリックトラブルの名前もどんどんもう誰も、僕が戻った時にあの2人がやっぱりいてくれたっていうのが僕にとってめちゃくちゃでかいんです。帰る居場所がちゃんとあったっていう、ジャパンダンスのボリューム7の回やって、それを2人で出るっていう。僕がちょうど大阪に帰ったのが、その西日本大会の1週間ぐらい前やったんですよね。練習場所行って応援しに行って「頑張れよ」言うて「応援してんで」って言われたら「いや出るやろ」って言われて帰ってきてんす出るやろ、帰ってきて出るやんとか言ったら「何言うてんの?」と1週間しかないやんと「いやまだ振りとかもそんな定まってないしすごいな、いけるやろ」とか言われて、それはそれでひどいな。ボリューム5の再来やんそれ。むちゃくちゃやこいつらと思って、でもなんかめっちゃ嬉しかったんですよそれが。じゃあやろう言って、でもうそっから必死になって練習して予選出て、それ通ったんですよね予選で。まあもちろんその本戦はまあね、また相変わらずもう全然うまくこう練習もできないみたいなね、もうアホみたいに時間ばかりかかってみたいなんで結局何も入らなかったんですけども、でもやっぱりボリューム7に出たことが僕にとってやっぱすごくそのダンスをもう一回やるとなんかこう大きなきっかけになったというか、やっぱり俺の居場所はここっていうのをね、エレクトリックトラブルだっていうふうに思わせてくれた2人に本当に感謝なんですよね。本当にボン翔平ありがとう。いや本当にありがとうね。ボリューム8は8は何もチャレンジしてないです。僕がいない間にボリューム6で安らぎで残されたドミと須藤っていうところのドミニクという男がですね、デフというチームを作るわけですよ。ボリューム6でなんと優勝しちゃうんですよね、まさかの。そのドミという男はその僕がニューヨークに行く時に、お前は絶対に日本に残ってダンスをやらなあかんのに、ニューヨーク行ったりとか歌の世界とか行くなー言うて、もう酔っ払って泣きながら言うんですよ。マジでデフというチームで優勝して、僕がそのね大阪に帰ってきてエレクトリックトラブルをやるときに目の敵にするわけですね、今度はやつが。なるほど。今更帰ってきてみたいな、お前なんかに負けるか、エレクトリックトラブルってデフのなんか弟子なんじゃないですかみたいな、もう完全に逆転、なんかそんな感じで逆転しちゃってるんですよ。なるほどなるほど。でそれにもうムカついてでもそれ絶対ひっくり返したる思ってやるわけですよね僕は。なるほどね。そっから、でもそれがまたこの自分のダンス魂に広がるんですね。ボリューム9でまさかのスリーダハーダウェイをやるわけ、スリーダハーダウェイっていうのはそのエリートフォースのリンク、横井が憧れるリンクと、で横井と、でビーバップクルーのヨシリンクがこの3人でやりたいって言って集められたユニットやね。そうです。でジャパンのボリューム9にゲストとして出たいっていう、リンクのわがままから生まれたリンクからいきなり「よしえや」って言われて「お前知ってるか?」って「知ってるけど」まあびっくりしましたけどね。もちろんびっくりしたやろな。よしえみたいな、確かにめちゃくちゃうまいけど、これ何やんのこれ不安ばっかりでした。結果的にやっぱりあれはもうとてつもなく素晴らしい経験でしたね。やっぱり結構リハは大変やった。めちゃくちゃ大変でした本当に。もうリンクのわがままで練習する思うたらなんかちょっとやったらじゃあねみたいな、クラブ行ってくるわみたいな感じでいきなりおらんくなったりとか。マジで、1週間僕が多分東京に泊まり込みで行って、なんかがっつり詰めてやったみたいな感じですかね。実際にやっぱ触れるってやっぱ全然違うな。リンクの新たな凄さも分かったし、リンクでもこういうところあるんやみたいなところも分かりましたし、だからやっぱりあれは楽しかったですね。まあリンクとのも楽しかったし、ヨシエとのもやっぱりめっちゃ楽しかったですね。だから結局あれがあったからその後のレッキンの舞台にヨシエとかって常にヨシエ来てたはい、もう全部つながっていきますね。やっぱり本番の日に衣装を買いに行きましたからね。またそんな当日のギリギリにデニムのパンツ買いに行って、本番30分前ぐらいになんか全然なんか知らん兄ちゃんバーって楽屋来て靴持ってきて「これ履いて」とか言われて30分前とかに「いや無理やって」みたいな。そんなん今からそんな靴で「よう踊らんわ」言うと「おおそうなのじゃあいいよ」みたいな「何なんそれギリギリまで」みたいな。やばいな。
まあそんなノリですよ。スティール・ハードウェイっていう、まあもちろんそのチーム名もそうですけども、やっぱ彼は彼なりにすごいこう思いを持って、なんか3人それぞれのこういう色があってみたいな、なんかそういうのがすごいあったんで、なんかそれはやっぱ嬉しかったですけどね。いやでもほんまに画期的やろ。リンクがまず日本人と一緒にやりたいって言うてきたことに対して、ずっと海外ゲストでやってたのに、その突破口を開いたのは横井君であり吉江ちゃん。ターニングポイントのジャパンやね。なるほどね。一つだけこぼれ話をすると、僕このリンクに誘われて決まった時に翔ちゃんと僕にその話を伝えたら、翔ちゃんにめっちゃ勧められましたね。翔平も大好きやもん。何大好き。なんで鬼だけな。なんでエレクトリックトラブルじゃないのみたいな。いやそれは俺が決めたんじゃないからさ。多分日本のヒップホップダンスは全員思ってたと思う。いやだからそれをステージで跳ねのけるぐらいのダンスをやっぱした吉江がすごいんですよ。素晴らしいですよ本当に。普通断るよ。そうですよ。ええ根性してますよね。そうめちゃくちゃええ根性。ええ根性してんなほんま。断るよ。いやこれがやっぱ吉江が吉江たるゆえんですね。そうで翌年ボリューム10ではエレクトリックトラブルとしてまたチャレンジしてで優勝するという。その後レッキークルーオーケストラとして活動していくわけです。それはAnd the bass keeps running and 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 in this context, there's no disrespect. 高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。僕が出演ご選出いたしますネイティブ、こちらの公演が3月19日大阪のトンドバイスバルホールで開催されます。皆さんぜひ見に来てください。遊びに来てください。